先日アメリカの東海岸で大きなハリケーンが来て、この災害を見て、どうしても日本の能登半島のことも考えちゃいます。スティーブ的視点のスティーブと言います。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。ハリケーンヘリン、アメリカの東海岸、最もハリケーンの多いフロリダ州の西の方、メキシコ湾を通って、アメリカの南部のジョージア州、テネシー州、ノースカロライナ州、サウスカロライナ州の方を、山の方を通っちゃいました。記録的な雨が降って、土砂降り、川の氾濫、家への水の浸水などなどのひどい被害になりました。落とした命が多くて、まだ知られない行方不明の方も多くて、改めてご冥福をお祈りしたいと思います。こういう災害を見ると、どうしても災害の多い日本のことも考えます。特にちょうど10ヶ月前に起きた能登半島の災害ですね。国は違うかもしれないんだけど、残念ながら一つの大きな残念な共通点があります。国政府、アメリカも日本も国民のためよりも海外とか国民じゃない人のために動くことが驚くほどありますよね。すんごい国民としては腹立ちます。ウクライナなら何兆ドル分のお金を振ったり送ったりしているのに、今現在の副大統領のカマラ・ハリスはやっと被災地に現れたんですよ。やっと5日6日後に。バイデンはどこにいるのかわかんない。行方不明なんだけど、彼女はやっと現れて何言ったと思う？一人当たりに750ドルの支払いしますみたいな。And the federal relief and assistance that we have been providing has included FEMA providing $750 for folks who need immediate needs being met, such as food, baby formula, and the like. 750ドル ?12 万円ぐらいのお金の話なの。この人たちがまだ助けを求めている人たちが多いです。ボランティアで行こうとして助けようとしている人たちが脅迫されてるんですよ。そういう動画が相次ぎにいろいろなところに出ている中で、国は何をしているのか、助けようとしているのなんでヘリが飛んでないのか。10ヶ月前に起きた能登半島みたいな感じになっちゃうんじゃないでしょうか。忘れられた町、忘れられたところ、忘れられた国民。どうなってるの能登半島は今、10ヶ月後に。最近見た動画によるとまだ瓦礫だらけ。何も片付けられてない。何ももう津波のが来たすぐ後のような感じは、これ今の日本の国政府がそれを見て納得しているの？政治家は何もしないの？国民の声がかなり上がってるのに、なんで何もしようとしないの？ウクライナにいくらお金振ったのか、外国人にいくらお金ばらまいてるのか、国民には何もないのか。FEMA is going to be playing a pivotal role in our shelter and services program that is poised to distribute $363 million to cities and communities in need of funding. We do not have the funds, FEMA does not have the funds to make it through the season. 日本の国民も日本の国民も舐められっぱなしだよね。750ドル？アメリカの国民、なんで忘れられてるのか。なんで助けられてないのか。お金と物を寄付しようとしている人たちが断られていることもあるという報道。もちろん一般のマスゴミじゃないですよ。他のところで取り上がっているのはどうぞご覧ください。Got a notification from TEMA. I'm guessing that's FEMA for Tennessee. I'm not exactly sure. I think it's supposed to be the disaster relief people. But they were like, do not donate your time. We don't want you to donate time unless we ask for you. And we don't want you to donate stuff to other people. You need to just donate money and stuff to us and get your instructions from us and listen to us. What? If you think you're going to come here and bark orders at us and then expect the people just to give you the money and us trust that you're going to try to take care of us. So
donate to our local churches because they will make sure that the people that are need it will get it. ショックです。同じ国民、同じアメリカ人を助け合いたいの方がいっぱいいるのにやらせてもらえない。動かない国、動かない国政府で代わりに動かなきゃいけない国民が今度止められちゃったりすることがあり得る？ありえない。ショックだよね。能登半島、どうなるのか、この後は。ノースカロライナ、ジョージア、この田舎の山のすんごい綺麗なところですよ。スモーキーマウンテンとかアパラチアというところは最も綺麗なところなんですよ。愛国心持ってる人はいっぱい住んでるところと言いながら、こんな汚い政府とか、この汚い動き、日本もアメリカも含めて、どうしても考えがいっちゃうんだよね。この人たちが今の政権と反対している人たち、違う大統領よりの人たちが多いから助けられないのかなって思ってしまうことがすごい嫌なんだけど、あんまりにも全くマスゴミと国政府、残念ながら日本もアメリカも信用できないから、そういうところに考え方がいってしまうんですよね。とにかく何より今のアメリカの南部の人たちと能登半島にまだ残っている、もう取りやめて多分いなくなった人が、老人しかいないんじゃないですか。この辺もそうなるんじゃ、もう動けない、どこにも行けない、仮設住宅生活になっちゃうのか。1年、何年、何をするのかって、その人たちのために国は、新しい政権になって石破さん、田舎の鳥取と出身で、田舎の能登半島みたいなところはね、助けてあげなきゃ先に、他のところにお金をばらまく前に、岸田政権のその面では本当に腹立ったんだよね。遠くから見てるアメリカ人の一人として、国民のために動いてくださいよ。税金払ってるの国民。国を支えてきたのは日本の国民、アメリカの国民。そういうところにいる人たちが何も自分たちでできないから助けてあげなきゃ無責任だよ。で、マスゴミも無責任。なぜこうなってるのか、もっともっと取り上げなきゃいけないんじゃないかって、みんな次の今ね、熱い炎上とかってそういうところにしか行けないんですよ。話題のところにしか行かないマスゴミ。もう忘れてるんだよね。行く人がわずかしかいない。誰も取り上げない。多分シティゼン、ジャーナリストみたいな人じゃない限りは、もう忘れられてる能登半島。忘れられてるノースカロライナとか。それは本当に信用できないから、本当にもっともっといろいろな陰謀論っぽい話も話題になってるんですよね。俺は別にそれ信じてると言えないんだけど、こういう話もあります。ノースカロライナに、そのあたりにリチウムの多いところらしいですよね。Is North Carolina has the richest deposits of lithium in the entire world. Yeah, lithium for like cars, batteries, all that. Then I find out they have the world's highest purity quartz deposits. And that quartz just so happens to be the world's supply for AI chips, microchips, and all kinds of stuff. We're talking a $530 billion industry. People, these are mountain towns. It rarely, if not ever, floods in the mountains, which means none of these people have flood insurance. And you're not coming back from it. Read between the lines, people. Everything happens for a reason. たまたまかもしれないんだけど、そういうことがあります。右寄りの人たち、マガの人たちを最も多い強いところだから。という話も一応あります。別に信じてるとかって何かこうだって言ってないんだけど、そういうこともまで考えてる人もいます。残念な事態になって、本当にもっと国のためにアメリカファースト、日本ファースト、リーダーとして考える人が出てこないとやばいです。この災害が起きてすぐに、本当は普通はね、大統領すぐ動くはずなんだけど、バイデンはどこにいたと思う？木曜日、金曜日に起きた事件で、デレウェアの自分のビーチハウスにいて、ずーっと横になって寝てたんですよね。で、ハリス副大統領なんだけど、どこにいたと思う？カリフォルニア、ネバダ、お金を自分の大統領選挙のためにお金を集めに。最初に被災地に出たのは、誰より先に動いたのは、今の大統領じゃない、元大統領のトランプさん。はい。彼しか動いてないです。最初は。
その後はハリスもやばいから行かなきゃってなったんだけど、それでもフェイクの飛行機の中で誰かと話しているふりの写真をどうぞご覧ください。気になるところありませんか？この写真で。まず、もうすんごい作られたように、もうそれ臭いんだよね、まずは。紙に何も書かれてないです。よく見てください。そして、イヤフォンが入って、先日みたいに、イヤフォンが入って、ワイヤーが携帯につながってないんですよね。フェイクはフェイクやるならちゃんとしろよって、あんまりにもバレる。よろしくないよ。国のために動かなかったらどきなさい。本当にもう国民のことを考えているリーダーに邪魔しているから。で無理なんだけど、本当にアメリカの国民、日本人の国民も投票して、本当に日本よりアメリカよりの人たちにしましょう。そうじゃないと本当にやばい。これからになります。もうやばいんだけど、ますますやばくなることを予想できます。スティーブ的視点のスティーブと言います。よろしかったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ちょうどアメリカの大統領選挙の前にオンラインでセミナーをやります。詳しいことは下の説明欄に書いてあるので、リンクもあるし、そのリンクで登録は可能なので、一応無料なセミナーなんで、大統領選挙はどうなるのかなど直前にお話しする10月26日になりますので、サインアップをよろしくお願いします。そしてスティーブ的視点のグッズ、T シャツ、ステッカーなどもいっぱいあるんで、メンバーシップ、メンバーである方にディスカウントも行きます。特典もいっぱいあるし、だからメンバーグッズは別にメンバーじゃなくても、スティーブ的視点のグッズを買うことは可能なんですが、メンバーにさらにディスカウントがありますので、メンバーシップに関して、下の説明欄で、リンクがあるのでクリックしてみてください。最初に言わなかったんですが、能登半島で亡くなられた、方々にご冥福をお祈り申し上げます。さらに、最近となって豪雨によって被害が受けている能登半島の皆さんにお見舞い申し上げます。お互いの国民、同じ日本人、同じアメリカ人を支えましょう。国には頼ってはダメですよね。全く信用できないから、マスゴミも自分たちでます一人一人で動かなきゃダメな事態です。よろしくお願いします。日々前進、前向きに、サムズアップ的になるべく笑顔でやっていきましょうね。よろしくお願いします。